仕事でね使うのでガンガン割っていきましょう。栗の木です。こんな感じに割ります。これはこんなの割るもんではないよね、多分。こんなの割れんのかな。ああ、割れるね。やばいね。表面だけ割れる。あんまり多分ね、機械的には良くないですよ、こういうのは。重てえ。もう今日はもういいかな。ね、すんごい。多分割る向きもね、いろいろあるんだけど、とりあえず重い。まあ12トンでもぐいぐいいくっちゃいくよね。重い。ほら。これはやめよう。もう、まあ、とりあえず標準のからいく感じだ。これはね、斜めの分はやっぱこっちにしないと危ないですから。こういうのはね、普通に余裕なんです。こんな感じで。感じで割ります、ね。はい、ただ単に割っております。まあ手で割るよりは楽でしょうね。ということで、まずとりあえずしばらくは木がいっぱいあるんで、こっちもあっからね、もうひたすら割っていくしかないでしょう。ということでエンジン式巻き割り機をね買ってみた。もっとね16トンとか22トンとかいろいろあるんだけど、まあとりあえず初心者なんでね、まあとりあえず12トンを買ってみて、でもし気に食わないんであればまた16トン買って動画にしたいと思います。はい。